こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はカレフワ・イミリアを取り上げたいと思います。この曲はメアリー・カベナ・プクイさん、この辺りの研究所であるとか、辞書的な本を編纂されたりしている方ですけれども、カベナさんとマディ・ラムさんのコンビで作られた楽曲の、代表的なものの一つです。早速一番の歌詞を見てみたいと思います。いけまかいかなにおうか。おうかっていうのは大天のですね。山手のいかなに美しさを、見てるんですね。いけまか広々と風景を眺めてるような、そんな感じがあるかなと思います。するとですね、カレフはイミリアエカウアノエ。カウアノエっていうのはミストのような繊細な雨ですね。それによってレフアの花がイミリア。ミリアっていうのはミリは可愛がるとか対象をなぜているような、そんなイメージのある言葉ですが、ミリアっていうのは受け身の意味が含まれています。レフアが大切に雨に包まれるように濡れてるんですね。そんな美しいしっとりとした風景を見ながらどんなことを思ったのか。この後レフアの花の、説明というか、描写が続いた後、気持ちの盛り上がりが表現されている箇所があります。そのあたりを見てみたいと思います。クーレイクープは何前俺。クーレイクーレイとクーが重ねられてですね、その対象がもう大切でもう愛おしくて仕方がないっていう感じが表現されています。そして何前俺、そのお花は前折れ、前はしぼむとか枯れるですが、折れがついてますので枯れないんですね。失われることのない美しさを与えられているお花なんです。こんな感じですね。そしてのへのへやいかまか赤一歩。この「あ」は先ほどの「おうか」の「お」と同じで何々のと訳される言葉なんですが、「あ」の方は能動的なのでがと訳した方がいい場合があります。ここもそれに当たると思うんですが、一歩、恋人が今ここに現れてるんですね。まかその目にしてる情景を表しています。その恋人の姿がのへのへや、もう少しもう素敵でたまらないんですね。うっとり見ている感じでしょうか。この後二人の愛の営みだろうかと思わせる描写が続いて、で最後ハイナでまたレフアの花が潮に濡れていますと歌われるんですけれども、そんな風にお花が濡れている、植物っていうのは雨によって命を与えられますね。そんな風景を見ながら愛の営みを思うと、ハワイ語の世界の美しい習字かなと思います。そのあたりをハワイ語を味わいながらズーム講座ではじっくり歌詞をたどっていけたらいいかなと思っています。メレ読むためのハワイ語ミニ講座、